こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王と中央チベット政権はナレンドラ・モディ氏と国民民主同盟のロクサーバ選挙の勝利を祝福しました。ダライラマ法王と中央チベット政権はシキムとアルナチャルプラディッシュの州首相を祝福しました。ダライラマ法王によるチベット青年のための年次法話が行われました。ゴンボキ氏は弟のドジェラシ氏の冤罪の背後にある北京の陰謀を明らかにしました。ダライラマ法王はシュリ・ナランドラ・モディ氏とロクサバと呼ばれるインド連邦議会下院での国民民主同盟の勝利を祝福する書簡を送られました。書簡の中で法王はインドが世界最大の民主主義国家としての責任を堅持していることに評賛と誇りを表明し、インド政府と国民のチベット人コミュニティに対する受け入れ、一貫した寛大さと優しさが平和で自由な亡命先であるインドでの古代の文化遺産の保護に役立っていることに感謝の意を表しました。法王は指導者たちがインド国民の希望と願望を実現するために立ちはだかる困難に立ち向かい、成功を収め続けることを祈られました。中央チベット政権のペンバチン主席大臣は書簡の中で、今回の選挙の勝利はモディ氏の強固なリーダーシップと国家の進歩に対する国民民主同盟の国家発展への公約に寄せる絶対的な信頼と信用の賜物であると強調しました。主席大臣はチベット人に対する長年の支援と温かい受け入れに対するインド政府と国民への感謝を表明するとともに、法の古代インドの知識と知恵、復興への献身を説明し、この名誉ある使命を果たすための中央政府と州政府の率先した支援に深い感謝の意を表しました。今週火曜日、インド選挙管理委員会は2024年インド連邦議会下院選挙の結果を発表しました。インド自民党は543議席中240議席で勝利し、議会は99議席を確保しました。水曜日、国民民主同盟はナレンドラ・モディ氏を3度目のリーダーに選出する決議を全会一致で可決しました。モディ首相率いるインド自民党は240議席を獲得し、総議席543議席の下院で過半数に必要な272議席には届きませんでしたが、インド自民党は同盟国とともに293議席を獲得し、過半数を確保しました。野党のインド国民会議率いるインド国民開発包括連合は232議席を獲得し、出口調査の予測を上回りました。新政権は今週末に発足する予定です。ダライラマ法王と中央チベット政権の主席大臣は、アルナチャルプラディッシュのペマカンド州首相とシーキム州のプリムシンタマン州首相に書簡を送り、州議会選挙における両党の勝利を祝福しました。両首相への書簡の中で法王と主席大臣は、両首相のリーダーシップに対する信頼を表明し、両首相が両州のチベット人コミュニティの福祉の向上とコミュニティが活気づく上で重要な役割を果たしていることを称賛しました。今週月曜日、ダライラマ法王による若い世代のチベット人を代表とした2日間の年次法話が行われました。法王は学校の子どもたちが4種類の知恵、すなわち大いなる知恵、深い知恵、素早い知恵、明晰な知恵を身につけ、倫理的に考える能力を養うべきであり、生徒たちはマントラを唱えるだけでなく、物事を分析する方法も学ぶべきだと繰り返されました。ダライラマ法王はディベートを通して学ぶために学校や一般の人々の間で行われている努力を認め、このアプローチはチベットの文化と伝統を維持することに貢献していると述べられました。寺院と中庭に約5500人の観衆が集まり、
その中には57カ国から来た1800人の外国人も含まれていました。チベット人学生を中心に2日間の法話が行われ、チベット子ども村から学生900人、大学生161人、地元の若いチベット人40人、仏教入門クラスのメンバー80人が参加しました。ダレイラマ法長はダレイラマ法王が膝の治療のために渡米することを明らかにしました。ウェブサイトでの発表によると、6月20日から当面の間、一般の謁見は行われないとのことです。2008年、亡命チベット人に資金の援助をした疑いで中国警察に逮捕されたチベット人ドジタシ氏の兄、ゴンボキ氏が中国の法律と憲法に基づき、ドジタシ氏が投獄される理由がないにもかかわらず、不必要に再審を引き延ばした北京の人民法院の違法かつ欺瞞的な行為を暴露する動画が最近公開されました。ゴンボキ氏が7、8年前に北京の人民検察院から受け取った手紙によると、ドジタシ氏の事件は3ヶ月以内に再審されると書いてありました。それから8年経ちましたが、ドジタシ氏の再審はまだ行われていません。そのため彼女は何度もラサのチベット自治区高級人民法院に上訴しましたが、中国の裁判所から何の判決もないまま、現在に至るまで暴行と拘留が繰り返されています。また2024年5月28日に録画された別のビデオでは、彼女の腕にあざが確認されました。ドジタシ氏は15年以上中国の刑務所に収監され、家族は長年にわたり彼が受けてきた一連の拷問や殴打により彼の健康状態に不安を募らせています。公正な裁判と裁判のやり直しを何度も要求しているにもかかわらず、ドジタシ氏は獄中に泊まり続けています。家族は獄中での面会を拒否され、上層部への訴えも無駄に終わりました。ドジタシ氏は2008年7月10日、チベット亡命者とチベットのチベット人抗議者に資金を提供した疑いで逮捕され、2010年5月17日に無期懲役を言い渡されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。